おはようございます。 なんでみんな、なんで起きてるんだ。おかしいな。絶対誰も起きてないから、絶対誰も来ないと思って始めたんだけど。 おはようございます。おはよう。そうか、今日普通に平日か。だからみんなお仕事とかあるんだね。だから起きてる人が多いのか。おはようございます。早起きっていうか、まあ寝てないんですけど。 オール配信でございます、皆さん。なんでこの時間になったかっていうと、昨日ね、まあ、18時くらいにレッスンが終わりまして、でそっからパパとご飯食べに行きました。私が大好きなお肉丼のところにパパが連れてってくれて、ステーキ重をね食べて、で帰ってきて、昨日ね朝すっごい早くて、6時半に起きて7時にここ出て、まあ、7時半に待ち合わせだったんですけど、7時に出るっていうね、すっごい早かったんですよ。だから疲れて、で結構昨日曲数あって、ですっごい疲れて、おひあのホテルを戻ってきてお風呂も入らないで、もうねベッドに飛び込んで爆睡しちゃって、そう爆睡しちゃったんですね。でなんか爆睡しちゃったんですけど、で起きたのがまあ12時過ぎくらいですね。12時過ぎくらいに起きたんですけど、昨日ねママのね声をねちょっとしか聞いてなくて、だからどうしても寝る前にママの声を聞いてから寝たいから、ママが起きるまで起きとこうと思って3時間経ちました。お風呂に入ったのがまあ3時ぐらいだったんですけど、そっからママの声聞きたいと思って、ママ起きるまで起きとこうと思って、 したらこの時間でした。でもさ、ママ多分6時半とかに起きるから、そうだからなんか寝ちゃいそうだなと思って、もう眠いの、めちゃくちゃ眠たいんだけど、もう本当にもうほら、もう目見て、でも二重幅違うもん、バカ広い、どうした。 逆にどうした、こっち千ま逆にどうした、疲労みたいな、目がもうおかしくなるぐらい眠たいんですけど、わかるかな、違いわかる、右と左のわかる、びっくりするぐらいね左右違うんですよ今。眠たくて本当にいつも平等に差がこれの半分ぐらいなんですけど、もうね眠たすぎてね、もうね目がねおかしい今。 マジでね、違いすぎない？びっくりするぐらい違うんだけど。 それぐらい眠たいんですけど、どうしてもママの声を聞いて寝たいから起きとくから、ちょみんな30分付き合ってくれる、ちょ30分耐えなきゃいけないから、私はマミーの声を聞くために、もうママの声を聞かないと無理私。でもママね、テレビ電話してくれるからね、頑張れる。 おはよう。マジ昨日ね、7時半に待ち合わせられて、で会場までこっから20分かかるんですね。で7時に起きちゃって、やっばいと思って、もう駅までね、もう朝から猛ダッシュしたよね。 パッて起きて、もうでもジャージで寝てたから着替えなくていいように、そのままもうホテル出て爆走しました、駅までの道のりを。おはよう。でも今日はですね、一日フリーです。やったー！もう、たくさん寝ます。
今日は1日フリーです。もうめちゃくちゃ寝ます。明日からはレッスンなので頑張ります。おはよう。おはよう。本当はね、昨日のね夜にね広島一回帰って、明日の朝もう一回来るっていうことだったんだけど、なんかね帰れなくなっちゃって、ママに会えないから寂しい。ママのご飯が食べたい。おはよう。おはよう。ねえねえねえ頭君へ一歩どこのメンションで、だから今日起きたらまた配信しようかな。でもさ、普通のさ、普通の平日だからさ、配信していい時間としちゃダメな時間があるから、ここで消すとか漏れるかな。これめっちゃ光輝いてるな。こうしよう。なんかやっていい時間とさ、やっちゃダメな時間あるからさ、8時まで大丈夫。8時まで配信してたら多分ね、あの配信しながら寝るから、それはあかんですな。ママが6時半ぐらいに起きるから6時半に電話かける。もうね見て、ほら、二重幅がバグってる、眠すぎて。どうした、どうした。8時から17時がダメだっけ。そうです、8時から17時が私学生の身分なのでダメなんですけど、 STU× 足オーデに知り合いいるの、どうなんだろう、どうなんでしょう、メンツがわからない。ママこと大好きやね。うん。そのルール知らなかった、マジで。学生はね8時から17時はねダメなんですよ。で夜の21時まで、あ22時か、私は22時なんですけど、16歳17歳までは21時なんですよ。あ、違う、中学生が21時、私が22時。はい、おはようございます。あ、初見の方は今日でも割と多いな。なんでだ、時間が違うからか。やだ、こんなドスッピンで会いたくなかった。もうちょっと可愛い時に来てほしかったわ。こんなノリで眉毛全剃りしてない人みたいな。ま元がね薄いんですよ、眉毛。私頑張る、あと20分頑張ります。ここにね時計がバッチリあるので、今日猫はリモートだった。いつもはメイクもちゃんとしてて、このジャージとかで配信はしないんです。今日はたまたま急に配信がしたくなったからやっただけなんですけど、ねえねえねえアートマーク君へ一歩ずこのメンションで、かわいい、ありがとう。そんなことないです。お腹すいた。どんどんノリで眉毛全剃りしそう。うん。もうしそうじゃないのよ、もうしてんのよ。マジおもろい。みんなやめた方がいいよ、眉毛全剃りするの。ガチですっぴんやべえから。もう今やばいけど、前髪で全力で隠してるけど、みんなやめた方がいいです。ででで、朝ごはんを食べる食べない。今日の朝ごはんはポカリ。巨大な 900ml です。ポカリです。
今日の夜もね、またパパがね、ハンバーグ屋さん、私がうまっって思ったハンバーグ屋さんに連れてってくれるんですよ。だからそれまでお腹空かせとくんだ。イエーイ。おはよう、おはよう。人生は孤独で苦痛ですか、成功は孤独ですか、僕はあなたに、あなたにただ会いたいだけ。およおよ、目覚めたら襲う不安、僕はあなたに、あなたの本当を知りたいから、信じたい嘘を聞かない、薬帰れない、さよなら、叫べ叫べ叫べ、会いたいだけ。みんな偉いね、ちゃんと朝起きてて。こんなに起きてると思わなかった。まあ2人ぐらい起きてるかなと思って、2人とゆっくり会話しようと思ってたんだけど思ったよりみんな起きた。なんて偉いんだ。ドゥン、眠いね、もうね、眠たいね。すっぴんだって笑顔とても可愛い、いつもだろ、いつも可愛いだろ、すっぴんじゃなくても。鼻かよ。おはよう、おはよう。ゴロゴロしながら配信しようかな。寝ちゃうかな、そんなことしたら。寝ちゃうかしら。元気ですか？元気です。元気。めちゃくちゃ元気だよ。トゥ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 。寝れなくて AKB さんの配信流しながら寝ようとしたらたどり着きました。お。ことは私の美声で子守唄を歌いたいと思います。やっぱね、いい声で歌わなきゃいけないから、こういうのはやっぱ眠れない方に向けてね、こっそり配信したいと思います。いい声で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 配信します。眠れない方用に。なんていい声なんだ。子守唄歌った方がいいかな、いい声で。一心横になるって言って寝た人いるからな。いやいや、絶対寝るよ。自信持って言える、絶対寝る。寝る自信しかないです。ピース。朝なのに。いや大丈夫。電気消したら夜だから。もうカーテン閉め切ってるから、ちょっと一回さ、電気全部消してみるよ。いくよ。私のまずデスクと消します。そして入り口消します。浴室消します。んで天井消します。あっ怖い怖い怖いよ、ダメだよ。こうか。これが夜です。すごくない？この部屋マジで真っ暗にできるから。おはよう、おはよう。でもなんかメイクしないで配信したの久しぶりだからなんか嬉しい。すっぴんの私も好きって言ってくれろ。
私は風邪マジで大丈夫、お大事にしてください、体を冷やさないように。あ、ガチ眠いわ。ちゃんと眠いんだけど、まあ、見て見て、頑張るよママの声を聞くために、ママの声を聞くために起きる配信です。なんかこう考えたらさ、なんか垂れ目すぎない私。やべ、眉毛ないとバレる。あ、やばいやばいやばい。パンブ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 ンシャカラカブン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 。昨日何曲したかというと、7曲か。昨日は7時半集合の18時終わり7曲。まあ休憩もね1時間ぐらいありました。今日は1日フリーなのです。やった、嬉しいよ。一日フリーありがとう。なんか出ちゃう。一日フリー嬉しいよ。ずっと寝る。買い物行こうかなとも考えたけど、そんな余裕ない。ずっと寝る。もうびっくりするぐらい寝る。起きたら多分、でもパパにあのご飯立ちてってもらうから、まあ、18時ぐらいには起きなきゃだけど、だからこの後配信終わってママと電話して、で寝る。例えばさ、みんなさ、ちょっと一個聞きたいことあるんだけどさ、あの今週のジャンプ見た？みんな今週のジャンプ見た？見た人いる？ちなみにいる？ちょマジね、感動しすぎてもうね号泣したよ私。もう夜寝る前にもうね、やばかった。もうあのね、飯田くんって思った。相沢先生と思いました。もうね、やばい、やばくない？見た人いるかな？いないよね多分ね。見て、ジャンプヒロアカガチやばい。もうね、もうやばい。ちょっと待って持ってくるから待ってて。ちょっとさ、マジ本当に見てほしいページがある。ちょっとネタバレになっちゃうんだけど、私ジャンプてかもう表紙からいい。まず表紙からね、本当にいいんだけど、だってさ見て、表紙がもうクリスマス仕様。見てこのデク、かわいい。なんかリボンだし、かわいくない？でね、ちょっとあのヒロアカのページ見たくない人は目つぶっててください。もうね、やばい。もうねやばくない？やばくない？やばくない？もう見せないけど、もう見せてあげないけど、マジで気になる人は本当に見てほしい。やばい本当に。どうしたらいい？このさ、飯田くんっていうのはあの A 組の委員長なんですけど、あの委員長なんですけど、あのね、あの私の推しは轟くんなんですけど、いやそれでも飯田くんってなりました。でも相沢先生もね、
やばかった、素晴らしかった。でもなんかヒロアカもう終わっちゃうらしいよ、終わっちゃうらしいよ。なんかツイッターで流れてきたんですよ、私ヒロアカの、ヒロアカの声優さんとヒロアカのその公式ツイッターみたいなやつフォローしてるんですけど、なんかあの作者の方がなんかねコメントを残してて、ヒロアカ最終章みたいななってて、なんかあの爆豪勝樹くんにはなんかまだあの最高の見せ場がありますみたいな書いてあって、え何それちょっと怖いんだけどと思いながら、だって見せ場って何、怖くない？だって一回さかっちゃんさあのちょっと死にかけみたいな、死にかけちゃったわけやん、怖くない？大丈夫かなと思いながら、でも超楽しみ。しかもアニメ始まるしね、また秋に、まだまだやけど2020、来年って、来年って何年だっけ、2023、今2000何年、2022ってことは2023かな、のなんか来年の秋になんかアニメ、あのに今2021、あ2022年か、まだやんけ、2022年の秋に6期かな、7期、6期だな多分、6期が始まるんですけど、もうついにね、ついにアニメもね、あの衝突するんですよ、もうあの世界のためにヒーローが戦ってくれるんですよ、ついにね。アニメもそのショーになるんですけど、でもさ、でも今からさ、もうなんか辛いシーンっていうか、なんていうのかな、あのほっかほかの、なんかほかほかなる、ほかほかじゃないわ、ほくほくなるあったかいシーンはあんまりないんですよ。なんかメリレメリークリスマスとか、なんかそういうことね、お茶子さんとか、あのなんかそういうのがあんまりなくて、なんかもう、なんかもう本当に苦しくなる、なんかもうマジで号泣できる。私だってさ、轟がさ、あの鉄鉄殴られただけで号泣できるからさ、本当にホクホクの顔が場面があんまないから、もう寝ほどに辛い、マジでね、本当に号泣できる場面が何個もあって、でもそれがさ、声優さんとまたその動き、漫画ではまた違う動きが出てくるってなるとね、もうね泣ける、超楽しみ。でも終わっちゃうのやだ。今どんどんね、やっぱ漫画も終わってますからね。あとね、鬼滅のね遊郭編始まったじゃないですか、宇髄天元さんの、見ました、3話とも全部見ました。いいね、いいね、面白いね、やっぱり面白いです。あの抱き役の、あの峰不二子さんとかの、あの声も当ててる方が、その今回のメインの鬼の声優さんなんですけど、もう素晴らしい、鬼滅大王ですが、鬼滅はね、富岡義勇さんと宇髄天元さんです。富岡義勇さんの顔が好きで、宇髄天元さんのキャラが好きです。私王道をね全て行く派なんですよ。なんかこの人絶対女の子人気だろうなっていう人を好きになっちゃうんですよ、私本当に。だからだって富永啓生さんとさ、宇髄天元さんなんてさ、もうさ女の子人気バカ高いと思うんですよ多分。けどそこなんですよ、私のツボは。とどろきなんてもう女の子人気でしかないやん。そう、とどろきに会いたい。で、廃墟だったら月島くんと
おみくんです。のんのんって毎週ジャンプ買ってるの？はい、本誌派です。アニメと本誌です。単行本はねあんま買わないんですけど、あのとどろきメインの回だけ買ってます。とどろきメインの回だけ買いました。本誌は基本本誌派です。そしてアニメも見ます。グッズはたくさん買います。経済回せ、経済回せ。あ、そんなこんなしていたら皆さん28分です。もうちょっとでママが起きるということでランキング発表をしたいと思います。ドゥドゥドゥン。13位コバさんありがとうございます。12位コグマさんありがとうございます。11位マサシロさんありがとうございます。ありがとうございます。10位ニワシさんありがとうございます。9位 TC ライダーさんありがとうございます。8位リカさんありがとうございます。7位 YKYK さんありがとうございます。6位ワタフリーさんありがとうございます。5位エンドさんありがとうございます。4位スノーさんありがとうございます。3位黒川健志郎さんありがとうございます。2位キラキラボスさんありがとうございます。そして1位は元気くんです。ありがとうございます。元気くんありがとう。キャッチフレーズをしたいと思います。もっともっとって言ったら奥もっとって言ってください。いきますよ。もっともっと奥もっと。ありがとうございます。笑顔と元気を届けます。広島県から来ました。17、18歳のんのんこと奥もっと編です。よろしくお願いします。イエイ。ということで皆様本日も朝からありがとうございました。皆さん今日も一日頑張りましょう。頑張ろうね。頑張りましょう。ということでおやすみなさい。バイバーイ。3、2、1、0。アデュー。